水野さん、小学校の頃からカエルの合唱ってめちゃくちゃ歌ってきたんですけど、あれは実際は何をやってるんですか、カエルたちは。カエルたちは実はオスしか鳴かないんです。オスしか鳴かないんですが、メスと繁殖するために、メスにアピールするために鳴いています。それだけですか？でもそうですね。いくつか理由があるんですが、メインの理由は繁殖です。へえ、結構な量が一斉になるじゃないですか。それはやっぱそういう時期があるってことなんですか？カエルって食べられやすい生き物なんですよね。例えば鳥とかヘビとかいろんなやつに食べられる。ああ、そうですね。なんで1匹で鳴くと見つかって食べられて終わり、見つかって食べられて終わり。なので大量のカエルが一斉に鳴くと、自分が食べられるリスクが減るし、しかもメスを呼ぶための音量も大きくなるので一斉に鳴くというわけです。めちゃめちゃ頭いいじゃないですか。そう思います。